山に春の訪れを告げる水芭蕉とタムシバが今佐渡市で見ごろを迎えています。春の陽気に包まれ花を咲かせているのは白い妖精とも呼ばれる水芭蕉。佐渡市秦野地区ではもみじ山公園で今見ごろを迎えています。水芭蕉は公園内の湿地帯に群生していて、今月に入ってから花を咲かせました。白い花びらのように見えるのは葉っぱが変形した苞と呼ばれるもので、その中にある黄緑色の花を守っています。またその近くで咲き始めていたのは枝の先に白い花をつけるタムシバ。白い花びらは開くとほんのり甘い香りを漂わせてくれます。水芭蕉とタムシバの共演は来週いっぱいまで楽しめるということです。